おはようございます、こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことで今日も元気にサカツクやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さて本日ね、何の話をしていくかと言いますと、ラスト30連やっていきましょう。いやー、今んとこですね、2ジーコ、1ソクラテス、2イバニスです。え、少なくね？あ、そんなもんか。5人しか来てないのか、まだ。まあ、ただ、70連引いて5人、特別獲得枠コミか。結構きついね。まあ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 。ただですね、運のいいことに、レジェンドがちゃんと来てくれているので、ちょっとちゃんとこのままね、取っていきたいね。まあ、セレーゾ・ファルカンが欲しいんですが、変にフェリペ・デリスとかが来ちゃうとより厳しいので、でも何でもいいからレジェンドくれっていう思いでやっていきます。ってことで引いていきましょう。さあラスト30連だよ。頼むよ。頼みますよ。一気にテンション上げてこう。ケビン・ガメイロ。アサルトトラップは関係ない。さあお次はセフェロビッチ。はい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 、星4ね。まずはね、スタートダッシュ星4ですよと承知しました。わかりましたわかりました。いいですいいです、全然いいです。星5が来てくれればいつか、この中でファルカン引かせてくれればそれで私はもう満足です。頼みます。存じ上げないけど誰ですか？アドリアン・タメズさん、すいません、ちょっと知らなかった。いや、これ星5でいいんじゃね？これ星4とかね、よくない。なんかこの、これよくないよ。この黒くてもさ、星5でいいと思うんだ俺。なぜ星 4？ ナサニエル・クライン。ナサニエル・クライン懐かしいね。まだ現役なのかな。さあ来い。アイス。アイス。アルベルト・モレノさん、こんちゃっす。アルベルト・モレノさん、こんちゃっす。サイドアタックじゃねえんだよな。もうその時点で違えんだよな。待って、あと30連しかないからね。結構この10連大切だよ。言ってもまだ、まあ、レジェンド2人出てきてないんだけど、どうせ限界突破そんなに来られてもできないことを考えると悩ましいよね。来た来た。待って、タクティカルフィードだからこれファルカンじゃないか。待って、違うな。あ、ファルカンか。あ、よかった。あ、ただ悩ましい。あ、悩ましいな。ファルカン嬉しい。いや、めちゃめちゃ嬉しい、めちゃめちゃ嬉しいんだけど、今脳内でどうやって貫突しようをすごい考えてるんですよね。ソクラテスとファルカンの2人を貫突しないとチームが強くならないので、ここをどうするかだよな。どうしよう、どうしたらいいんだ。もう一人ファルカン欲しい。もう一人ファルカンとソクラテスで、もう一人ずつください。はい、お願いします。いいんじゃないですか、それぐらい。ちょっとだいぶ最近貢いでるので、貢ぎに報わせてください。今これ80連目だよね。80連目って特別獲得枠ないんだっけ。確かないね、ないね。あと20連だね。頼む。もうここら辺めちゃ勝負よ。もうこの90連目勝負よ。まあ、なんなら10連目から勝負だったんだけど。おい、ジャック・グリーリッシュ、お前忘れてねえからな。70連目の超高確率特別獲得枠でジャック・グリーリッシュが来たの忘れてねえし、なんなら君がマンチェスターシティで活躍したおかげで我々マンチェスターユナイテッドが後塵を期すことになってること私は忘れてませんからね。さあ、そんなことはどうでもいいから早く次に進めという声が聞こえてきたんで進みますが、あ、ルクショーさん、こんにちは。すいません、はい、はい、頑張ってください。来季もよろしくお願いします。あとマジで緊張してるんだけど、やばいよ。今回本当に追撃というか追加する余裕がないから、本当に
いや頼む、この90連目で何かいい結果を、何かいい結果をくれ。これさどうする、いいじゃあ運だよな、テレスが来てもな、弱くはないよ、強いんだけど、限界突破できるかできないかで言うとはっきりできない、できないよテレスさん、頼みます、もう本当にレジェンドだけで頼みます、すいません、わがままを言っている自覚はございますが、現役選手はちょっと一旦ね、試合に集中して、みんなレジェンドをうちで余生過ごしに来て、頼む、よし来た、あー嬉しいけど限界突破できねー、嬉しいけど限界突破できねー、困ったんご、どうしよう、できないよ本当に限界突破が。アドリアンタムズ、さっきも来てくれたよね、ありがとう、頼む、特別獲得枠見せてくれ、俺に光を与えてくれ、 90% あ 70% だっけ、90連目の特別獲得枠は来るだろう、ソクラテスが、ん、いやこれさあれだね、唯一のミッドフィルダー外れ枠、ジョエリントンパイセンだね。 OMF ってきたからワクワクして見たけど、絶対に貫突する見込みのないジョエリントンパイセンだね。いや3枚も引けたのすごいんだけど、1人2人ぐらいレジェンドでもよかったよ俺は。あーやばい、このレジェンドのばらけ具合は本当にやばい、どうしよう。ジーコ、まあ、ジーコは貫突できる、旧バージョンを持ってるんで比較的いける、行きやすい。ソクラテスはしなきゃいけない、ソクラテスでも1枚しかいねえんだよな、まあ、ただ優先度的にはファルカンよりソクラテスだからね、ソクラテスいないとどうしようもないからね。ベン・デイビス、さあシャドウストライカー、スナイパーシュート、いやー困ったな、ソクラテス貫突するにしても交換チケットでソクラテス取っても、いやーここで2人目のテレスか、レジェンドが良かったな、誰でもいいからな、なんか数は悪くないんだけどな、頼むレジェンド来い、うん、トーマスラム、レジェンド来い来い、ソクラテス、数は悪くないよ、数悪くないし、レジェンド4人引けたのも多分めちゃめちゃいい方なんだけど、貫突できないとマスターに挑めん、マスターの関門高すぎ、37万以下は以上はしんどいよな、せめてあれ35度かにしてくれないかな、ルーカスオカンパス、いやちゃうね、いや頼む、最後の特別獲得枠頼むからレジェンドで会ってくれ、ファルカンかソクラテスで来てくれ、頼む、くわー、ユバニス3人目、本当に君はあれだね、なんだい、どこに行きたいんだい、どうした、使わないよどんだけ出てきてもな、いやイバネス3人はマジで腹立つけど、まあレジェンドがこんだけ出てきてくれただけでよしとしましょう、もうこれはソクラテスしかないよな、フェリ、いやバラけたね、リシャルリソンとフェリッペ以外が出たのか、いや待って、イバネス3テレスに痛いな、まあでもレジェンド1体ずつ出ただけでも悪くないのか、これはどうなの、これ微妙じゃない、賞味ソクラテスしかないよな、ジーコは旧バージョンがいるんで2人いてくれたら1段階目の限界突破で貫突まで持ってけんのか、1、2、3、4、うんそうだね、ソクラテスがこれ2人になるとどうなる、限界突破素材1個使って1、2、3、4、3段階目まで買わなきゃいけない、ただいや総合値的にはセレーズをやりたいんだけど、トニーニョセレーズをやりたいんだけど超悩むけど必須なんで、ソクラテスにしましょう、はい、ということで長い戦いが終わりましたね、燃え尽きました私は、はい、ここまで皆さんご視聴ありがとうございます、激しい戦いでした。
皆様の良きゲームライフ乗っております。豆腐でした。いや本当にね、あの本当に真似しないでください。もう私はだいぶ大ダメージを食らってるので、お財布に。ただまあまあ、いやでもこれファルカン貫突できないよな。どうすんだ、ソクラテスとジーコだけしか貫突できないのか。大丈夫それ、守れるこの2人で。セードルフ守備力皆無だし、皆無だしというか皆無だけど、きついな。どうしよう、ファルカンにすべきだったか。いやいやいや、でもここな、貫突いない時点でな。ちょっと頑張ります。はい、ということで豆腐でした。皆様の良きゲームライフとガチャンに乗ってます。バイバイ。